イーグルス先発は石橋でした。今日がバースデー登板、28歳の誕生日に先発マウンド任されました。立ち上がりです。先頭バッターの亀井の当たり、レフトの島内好プレーで、この後2番の丸も打ち取ります。ツーアウトになった後、3番の坂本にはインコースの球、これでセカンドライナーに取りました。立ち上がり3人でウェルピッチングでした。ジャイアンツ先発はおよそ3年ぶりの先発マウンド、桜井です。立ち上がり先頭バッター、味方のエラーでいきなりノーアウトランナー2塁というピンチを迎えますけれども、この後ワンアウトランナー3塁となって浅村を迎えます。その浅村は浅いセンターフライ。ツーアウトでウィーラーに対してはカーブで三振。立ち上がりピンチを出した桜井でした。2回です。ジャイアンツの方はツーアウトランナー3塁1塁で今シーズン初スタメンの若林です。その若林がレフトへ、これがプロ初タイムリーになりました。ジャイアンツが先制点を挙げます。2回に1点を失った石橋ですけれども、3回4回安定したピッチングを展開しました。これ4回のピッチングをご覧いただいています。阿部、岡本と打ち取って、そして大城も打ち取りました。3回4回とリーディング続けて3人乗れるピッチングでした。さあ、そして桜井の方ですけれども、3回までもう一度ピッチング、4回ワンアウトからウィーラーにこれ初めてのヒットを許します。でこの後ツーアウト満塁となって渡辺義明を迎えますけれども、ここは押し出しのフォアボールを与えてしまいました。これで同点に追いつきます。1対1。でこの後まだ満塁のピンチを続きましたけれども、次の辰巳は三振に取りました。ここは1点でしのぎました桜井です。5回です。石橋の方はツーアウトながら二塁一塁というところで2番の丸を迎えます。しかしここは丸をファーストゴロに打ち取ってゼロで終えました。0対0でゲームは6回に入ります。6回の表ジャイアンツの方ですけども、ツーアウトで岡本です。初球でした。風は逆風でしたけれども、右中間の一番深いところまで運んでいきました。岡本の今シーズンの第10号、そのホームランでジャイアンツ1点リードと変わります。勝ち越してもらった櫻井、6回です。先頭のウィーラー、続く銀次、2者連続三振で2アウトまで来て、そしてブラッシュも打ち取りました。2対1、ジャイアンツリードで7回に入ります。7回の裏、ワンアウトで大学の先輩から辰巳、ライト線へのツーベースヒット。この後堀内セカンドゴロ、ツーアウトランナー3塁となったところで、茂木を迎えるところで原監督が動きます。ここで先発の櫻井から2番手左の高木へとスイッチします。その高木が茂木をセカンドゴロに打ち取って、この回ゼロで終えました。8回です。この回途中から4番手マッソンが上がって、ツーアウトランナー3塁1塁、イーグルスチャンスを作りましたけれども、ここはブラッシュが三振で同点ならず。9回に入ります。さあ、3年ぶりの先発で櫻井が見つめる中、最後中川がマウンドに上がって代打今井を空振り三振、2対1ジャイアンツが勝利。ジャイアンツ櫻井は先発としてプロ初勝利ということになりました。